皆さん、こんにちは。つれづれ北海道チャンネルへようこそ。札幌市西区西野の、北海道道82号を走っています。この先の Y 字路を左折します。この道路は、通称手稲左又通り、左折する道路が右又通りと言います。ここで違反すると、また先の刑に処せられます。というのは嘘です。今日は、ちょっと思考を変えて、全国的にも知名度の高い心霊スポット、平和の滝を訪ねます。流行る心を抑えて、ここは冷静に、住宅街は直近ワープで飛ばします。住宅が途切れました。平和の滝は右方向の案内看板があります。ですが、滝に行く前座に、平和霊園に寄っていきます。ここ手稲平和霊園は、札幌市営の公営霊園です。お墓を一望できるロケーションの道路は、山側の外周コースです。右側には、密状態のお墓たちが、仲良く立ち並んでいます。真夜中に来たら、仏様たちの宴会を見られるかもしれません。これで墓場探訪も、三度目となりますが、回を重ねると、次の墓場はどこにしようか、と思わす思案するウプ主です。ウプ主にとっては、ここの霊園に足を踏み入れたのは初めての体験です。左側の斜面を下ったところに、平和湖がありますが、誰かがいるので、今回はパスします。平和霊園パート2の機会に譲ります。前回のミスマイ霊園とは違い、人口密度ならぬお墓密度が高くなっていることがわかります。さすが天下の札幌市営、といったところです。昨年は、コロナ禍で、墓参もままならなかったので、それが今後も続くようだと、墓場の中工事まで動画で紹介して、遠隔地のご親族に、バーチャル墓参をお届けしようかと思います。墓場周遊はこれくらいにして、目的地平和の滝に向かいます。少し3倍速ワープです、飛ばします。いつか100倍速のロケットワープに挑戦しますので、乞うご期待。平日の昼間なのに、こんなところに来る人がいるようです。ウプ主と同じ、物好きなのでしょうか。駐車場に着きました。まずは、幽霊の目撃談が多いトイレです。おどろおどろしい、古びたトイレとは違って、塗装も新しめで、見た目怖さは感じられません。日中のせいもありますが、ただ、三つとも、和式のボットントイレで、覗くと、そこに幽霊の顔がありそうな雰囲気でした。
駐車場手前にあった建物は、平和の滝主道場と門中にあります。かつては、僧侶の修行の場だったのかもしれません。だいぶ雪が消えているので、近づくことができますが、真冬は積雪で、人を寄せ付けない環境のようです。入り口や窓に、板が打ち付けられ、いかにも不気味な雰囲気を醸し出しています。ここが、手稲山への登山口になっています。夜、暗い中で登ると、背中に白いものがおぶさっているかもしれませんね。熊出没注意とあります。亡霊は熊に襲われないのでしょうか。何かはよくわかりませんが、お墓のような石碑がいくつもあって、心霊スポットとしての雰囲気を高めてくれています。かわいい、ミニチュアの祠も。この祠の中には、ご神体とおぼしきぬいぐるみが、鎮座していました。こちらには、お地蔵さん家族が、ありがたい姿を表しています。ちなみに、お地蔵さんは、閻魔裁きの際の弁護士だそうです。生前に大事にしていると、死んでからご利益があるかもしれません。これは、何かを PR しているようですが、雰囲気が雰囲気なので、あまり触れない方がいいと、耳元で誰かが囁いていました。空耳でしょうか。昨年来た時には、左の木のところに、ジュースの自動販売機がありました。買って飲みましたが、ちゃんとしたこの世の味でした。滝の上流側です。この水が滝に流れ落ちます。それでは、お待ちかね、滝へ足を踏み入れます。まだ、だいぶ雪が残っていて、階段が狭くなっています。この狭さは、さすがにスリムなウプ主でも通れません。雪を踏んで乗り越えます。足場の悪い中での心霊スポット撮影は、かつての川口博士の探検シリーズを彷彿とさせます。だんだん問題の滝壺に近づいてきます。
夏場なら、ひんやりとした空気に寒気を覚えるところですが、今日は、まだ春浅い、肌寒い天気なので、霊感の寒さは感じられません。うぷ主は、霊感も鈍感で、目の前の霊魂がほっぺをペチペチ叩いても、風が撫でていった程度にしか感じないかもしれません。今は雪解け水で増水していますが、普段はもっと少ないはずです。見たところ、深さもそれほどなく、受水だけで目的を達するのは難しいように思います。複数の自殺事件や、トイレでの焼身自殺などの噂がありますが、うぷ主には、事実関係はわかりません。たる前だろうなど、谷底の川や滝が観光名所となっている場所が多い中、平和の滝が心霊スポットとして有名になったのは、滝にとっては残念です。近くの修道場の修験者が、この滝の水で身を清めたのでしょうか。心霊スポット平和の滝の雰囲気を味わっていただけたでしょうか。夜、暗い中では雰囲気が超絶に違うと思います。うぷ主の勇気が大きく育ったら、挑戦したいと思うので、期待しないでお待ちください。つれづれ北海道チャンネルは、このように、ジャンルは闇鍋ごったにで、うぷ主の興味対象がジャンルになりますので、覚悟して視聴してください。ということで、平和の滝から、自爆霊君と共にお別れです。最後までご視聴ありがとうございます。また、次の動画でお会いしたいと思います。では、バイチャー。